2018年7月8日、日曜日。僕は、真白ガーデンタワーの屋上にいた。少々を迎えたこの街の夜は蒸し暑く、おぼろな月の下。世界なんて終わってしまえばいいと。イグラシハルト君、25歳男性、君のことで会ってるかな。慶応大学を出て出版社に就職。エリートといえばエリートかもね。あまり時間はなかった。そろそろ始めようか。人類の明るい未来を照らしましょうってね。違う、お兄ちゃん。ここで寝てると干からびちゃうよ。全然、全然全然。あ、動いた。もーしもーし、もーしもーし、もしもーし、しもしかめよかめさんよせ、貝のうちでお前ほどに。あ、弓の呪いものはないど、うっしてそんなに呪いのかも。やっぱり眩しいじゃないか。あ、熱っ。日暮らし、ハルト。やっと会えたね、ハルト。ここは…あ、ここは…
それで。そうだよ。うん。え？どうだろう。ありがとう。青い空、青い海、海に沈んだビル、光の消えた信号機、この透明で澄み渡る世界の終末のような場所で、僕の終末は終わりを迎えた。僕が持つよ。幸子、やあ。大丈夫か？いや。ほら。おいみんな、新入り様。一名ご案内だぜ。いらっしゃいませ。あら、どんな人か思たら真面目そうな人やん。ほなまず氏名と年齢、それと職業を言うてもらおうか。やれやれ、それじゃ職質だよ。もう少し愛のある言葉で迎えてあげよう。ち、メガネっ子か。もやしっ子なら食べられたのに。あの、もやしっ子も人ですよ。日暮ハローくんだっけ。瓦礫島にようこそ。そしてご愁傷様。ああ、パイセンだぞ。それとな、やれやれ。すみません。あんな。そうですよね。待ってくれ。え？ああ。答えてください。
まあ。は？うん。ちょっと。ほら。なんだ。よい子のみんな、エクステンドテレビの時間だよ。みんな、ミッションクリアおめでとう。ご褒美に食べ物用意したから、仲良く食べてね。ほらほら、ショウくん、ついに仲間が揃ったんだよ。わあ、やったね、ミライ。僕たちの戦いはこれからだ。確かにそうなんだけど、言い方が打ち切りっぽいかな。ああ、なんだか緊張するな。僕、うまくアシスタントできないかも。自分の部屋かってぐらい鼻ほじってる。逆にもう少し緊張感持とうよ。それじゃ、次のミッション出すよ。トイレを作ろう。はい、解散。待って、出すの超早い。トイレを。違う、声じゃなくて、はじめは未来たちの自己紹介からだよ。またかい。もう何回目さ。ハルト君にはまだご挨拶してないでしょ。ちゃんとやらなくちゃ。他のみんなはもう覚えてくれたよね。エクステンドテレビの MC を務める装飾系マスコットのミライです。僕はアシスタントのののの寺島翔。なんで今このタイミングで緊張感持つかな。まずいよミライ、漏れちゃいそう。僕出すの超早いから。安心して、履いてますよ。履いてる方が問題だけど。気を取り直して説明するね。このエクステンドテレビの目的は、人類最後の生き残りであるみんなを清く正しくガイドしてあげることなんだよ。この廃墟だらけになっちゃった地球でちゃんとサバイバルできるようにね。人類最後の生き残り？あのね、人類はほぼ滅亡しちゃったんだ。この瓦礫島にいるみんなを残してね。嘘だ。そんなの冗談でしょ。冗談だって言ってよ。翔くんには何回か説明してるよね。そこまで驚かれると逆にびっくりだよ。あれ？でもどうやって僕たちがガイドするの？僕たちって所詮テレビの住人じゃないか。みんなとは生きる世界が違うんだよ。あ、その辺は理解してる設定なんだ。ね、未来たちが出すミッションをみんながクリアすることでガイドするんだよ。いくら僕たちのガイドがあったって、普通の人にサバイバルなんて無理に決まってら。何を悔しがってんの。みんなには特別な力があるから大丈夫だよ。それが神様からの贈り物、みんなのおへそにあるペケジキーなのです。ペケジキー？なんだよそれ。ペケジキーについてはまた後で説明するね。まずはサバイバルできる拠点を作らなくちゃ。では翔くん、改めてミッションを発表してください。アシスタントの僕にお任せ。次のお題はこちら。賄賂を渡そう。誰に？さっきは普通に言ってたでしょ。みんなにはこれから簡単なトイレを作ってもらいます。トイレがないと大変なことになるんだよ。さっきの翔くんみたいにね。褒めたってもう一滴も出ないや。ごめん、悪い例として紹介したんだ。未来にトイレのこと言われたくないね。だっていつも外でうんこしてるだろ。未来
たってトイレでするよ。ウォッシュレットだって使うもん。道理で綺麗なケツしてら。キャー、見ちゃダメ。もういい、終わり。締めの挨拶、合言葉は人類の明るい未来を照らしましょう。バイバイ。どうだろうか。いや、あの、わかった。そうだよ。あんな、え、そうね、ほら。なんだこれ。一体いつから。ダメだよ。はあ、苦渋のポーズじゃないよ。無駄に疑われるの面倒だからね。まあ、俺らも見せられるまで疑ってたしな。なんか恥ずかしいですね。ついでに僕の腹直筋をご覧あれ。少し痩せたかしら。ご覧の通りや。うちら全員に取り付けられてるんや。それとな、おそらく、あかん。それなら、それがな、さあ、糖質が足らない。そうですよね。そういや、そうや。いや、あれ、そうだ。ふさふさだから。